よし、奴をどちらかにおびき寄せてだ。Hey! You there! Hey! Is that you, Villain? Ain't you supposed to be crippled for life? いや、そういう状況じゃね。ちょっと待って。さよなら。さあ、来い。あ、ちょ、何、奥にもいらっしゃる。あ、3体いる。3体。はい、こっちですよ。あい。さあ、おい。今だ。どうだ、我がステップを見よう。よーし、オッケー。よーし。ふぅー。よーし、オッケー、オッケー、オッケー。さよなら。よーし。私が捕まえられるか。私は早いだろう。よーし。ふぅー。終わった。Why is everybody acting like that? Have they all lost their damn minds? I need to get back to the city to... Achoo! Oi, oi, oi! Oh no! Cut! Brad! Cut! What the hell is going on here? これさ、バイオハザードと全く一緒の設定だよね。ブラッドとかって。初代バイオと全く一緒じゃないか。ブラッドの死体があって、そっからショットガンが何かもらうっていうね。よし、オッケーだ。ちょっと待って、何？まだ設定画面を開けんだと？豚さんも死んでるな。が、しかし、私にはこのショットガンがある。なんかどっかからガーンって出てくるんじゃない？これ大丈夫？お、3発？たったの3発しかないのが。あら、ちょっと待って、このアイテム取ったら豚さんが噛みついてくるとかじゃないよね？大丈夫？よし、オッケー。よし、いいぞ。リロード。オッケーだ。よし。こいつさえやれば大丈夫だ。いらっしゃいましたね。どうするべきだ？なぜ奴はあそこに立ってるんだ。ちょっ！やるしかないというのが？やるしかないのが？ちょっと待って！おい！うん！おー、強い！勝ったな。よーし、オッケーだ。この武器さえやれば大丈夫だ。私は最強じゃ。さあ、おい！あ、なんでしまった？おや？フェイントが？私はもう騙されんぞ。何？かわしただと？なんだこいつ。我がショットガンをかわしよった。よーし、オッケー。ここにコンバットナイフあるぜ。あれは？トロフィーゲッチュ？何？おねんねしな。え、このコンバットナイフ取れないの？トロフィーゲッチュしただけ？まずいな。あー、でもこの感じだとショットガンの弾すぐなくなるな。これは？お！素晴らしい！素晴らしい！弾を込める。よし、オッケーだ。よし、いいぜ。
ちょっと待て、ちょっと待て。大丈夫か？ヘッドショットがうまく決まれば一発なのかな？胴体というか体だと2体が、2発って感じだな。大丈夫？どうせいるな。いるんじゃないか。怖いなあ。あ、いそう。あ、いたいたいた。さあ、来い。よーし、オッケー。おや？素晴らしい！ベッドがあるな。2階を調べましょうか。まだゾンビいそうだな。なんだ、ここは。ん？この4年がローランドはこのベッドで昏睡状態。あ、なるほどね。あ、寝たきりだったのかな。あとこっちだな。大丈夫か？よし、オッケーだ。どうやら下から行くしかないようだな。よし。こっちだな。あー、また外だな。嫌だな、これ。こっちは何もない。大丈夫？ちょっと待て。細いな、おじいちゃん。細いな。あ、ちょっと顔が怖い。悪いな、容赦せん。おじいちゃんだろうと容赦せんぞ。ライトがなんか見えづらいんだよな。え、どっち行ったらいいんだ。こっちは行き止まり？はい。ああ、おじいちゃん生きてるな。あいつ来るな。よし。さあ来い、おじいちゃん。おねんねしな。よし。オッケーだ。私にはこの武器がある。うん、ちょっと待てー。やるしかないというのか。奥に肥満体だな。気づいたか。私の存在に気づいたようだ。さあ来い。探るんだ。それが膝を、膝をこれ打ち抜いたらこれ倒れるんじゃないか。うん、どうだ。よーし、片足がないな。オッケーだ。作戦大成功。ちょっと待て、奥にもいっぱいいる。よーし、オッケー。お前もおねんねしてな。よーし、これ使えるんじゃないか。よーし、オッケー。おねんねしな。さてと、なんだその細い味は。そんなので私とやろうってか。たわけものめ、そこにひれ伏せい。よし、さあ、起き上がれないんじゃないか。何？うん、ちょっと待て。ちょっと待て。作戦が。さすが肥満体だな。
おねんねじな。どうだ、暴れよ。あー、まだ生きてんな。やつは強いな。何？まだいるというのは？たわけもんね。よーし。あ、キツネさんだ。かわいそうにな。よし。オッケーだ。まずい、まずい。ちょっと待て。まずいな。さあ、おい。ああ、しまった、なんで。この野郎。まずいな。まずいぞ。あと3発しかない。まずい。どこに弾はないが。ん？ちょっと待て。ちゅうちゅう、あ！貴重な一発だな。よし、OK だ。ケーブルカーを動かす手がかりを探せ。思いっきりこれなんじゃないか。ちょっと待て。その前にゾンビがいるんじゃないか。奴らは急に来るからな。やはりな、そんなことだろうと思った。卑怯者ね。さあ来い。さあ来いよ。ああ、うん、どうだ？まだ弾ある？あと一発しかねえ。あとは、これだな。ああ、強いな。さあ、私とやろうってか？私を捕まえることができるか？あ、ちょっと来ないで！さよなら！よし、OK だ。おい、弾ねえぞ。どうしたらいいんだ、これ。よし、グーパンで行こう。よし。男は拳だ。おや？こいつは何だ？エイリアンへ。いや、違うな。エイリアスへ。いよいよ、ついにこの日がやってきた。うん、何の日がやってきたんでしょうね。もうこれ以上待てねえと。何なんだ？何なんでしょうね。読んだけど、特になんか、謎解きのヒントっぽくはないが。こいつは？うん。ケーブルカーを使うにはセキュリティシステムを切るしかねえと。了解だ。完全にこれ謎解きタイムですね。どこにあるんだこれが。ん、そっちが。これは関係ねえ。外に出たらゾンビが来そうで怖いな。ゾンビ先生今来ちゃうともう私何もできんからね。あ、なんだ、まだなんか変なの来たね。おや、なんだ、四つ目がグリーンになった。ちょっと待て。全部グリーンにするとか？お、これ、これだね。よーし。なに？基本ヒントがね、全然ないんですよね。よーし、オッケー。んで、よーし、オッケー。よーし。なんかようわからんがオッケーだ。さてと、んで、あとこっちもあったよね。これ何よ。ヒューズがなくなっている、見つければ？見つければ駅のゲートを動かせるかもしれない。かもかよ。
病院に向かうことができると。ちょっと待て。シャカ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 。さてと。こんだけじゃいかんのかい。ちょっと待て。あと調べれるところ。いやいやいや。おや!こんなところにあるじゃないか。よし、オッケー。素晴らしい。ふぅ!よーし。さあ、弾を込めるぜ。よし、勝ったな。これさえやれば問題ねえ。さあ、いないか?いるんじゃないのか?大丈夫?おや、これは?シャッターのヒューズゲッチュー。よーし、オッケー。よーし、いいな。今日はスイスイ進んでいくな。よーし、いいぜ。なんだ、この石は。こっちは行き止まり。怪しい。怪しいですね。だけど入ることはできんと。なるほど。向こうの方か。あそこに差し込めばいいんだな。よーし、オッケーだ。よーし!オッケー!んで?で、このレバーをつける。んだけどさ、病院とかってもう、ホラーの定番だよね。やだなー。バイオハザード RE3 とかでもね、すごい怖かったからね。え、なんで?セキュリティシステムってどこよ?よくわからんな。よくわからんな。何をあとやったらいいの?こいつやったよね。セキュリティシステムってどこよ?これを修理すれば病院に向かうことができる。どこなんだ?これか?なんだこれ。3つ回す ?5 つ回す?これまたね。あ、なんか矢印がでもつい、いや、そんなことに全部についてるな。どこと、全部のランプつければいいのかな。3つ回すと12時のランプね。はい、ついたんで、1、2、3。ただ、こっちに、こっちに、消えるな。で、さらに3つ回すと全部つけるって感じなんだね。で、3つだと12時3。ああ、しまったな。んで、3つだと12時が消えるな。5つだと。まあ、消えるな。まあ、いい、とりあえず3つ。んで、12時3。あ、ダメだ。しまったな。よし、んでだ。よし、んで、1、2、3、4、5。あれ!ああ、しまった、間違えた。1、2、3、4、5。1、2、3、4、5! よし。1、2、3、4、5! これでいいんじゃないか。これで全部点灯したけど。ダメなのかな?なに?なんだと。どうなってやがるんだ。え?違うのかな?あ!これだ!これですね。答えこれだ。これです。1、2、だから12時と11時、12時と10時の欄と?でもここ消えてるよね。まあいいや、一回これ通りにやってみようか。
わかりづら。ちょっと待って。ちょっと待って。これだよね。ちょっと、これ、スクショしていい？スクショした方がいいよね。こういうのね。はい、チーズ。はい、でーす。さて、そんでだ。で、これを見ながら、昨日のようにまた頑張ればいいんだけどね。んで、6時もなんかよくわかんねえな。1、2、1、2、3、4、よし、これはいらねえな。んで、次だ。ミッドだ、1、2、3、また次も。ミッドだ。まあ、これはしょうがないね。これでこうだ。はい、消えた。んで、1、2、3、で、3つ。はい、次ね。んで、でもこれだと、合わんね。合わんな。しょうがない。よし、OK。それでだ。次に消す。いや、つけるところが、8時のところだ。どんな位置にいるんだよな。まあ、ここは消したかったからね。うんで、1、2、3、1、2、3、1、2、3、4、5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 、1、
あ、これできた。間違えるなよ。よし。やったぜ。すんげえ難しい。よーし、オッケー。よーし。もうここは全部カットだな。全部カットだな、ここは。オッケーオッケー。さてと。よーし、オッケーだ。お待たせしました、皆さん。はい、行きまーす。よーし、オッケー。Yeah. Yeah. This piece of junk works. ガラクタめ動いたな。さあ、病院に行こうぜ。やったぜ。んだけど、これ、心配だね。よし。さあ、行きましょう。待ってろよ、クソ野郎。いいですね。がしかし、それが最後の言葉だったみたいな。やめてよ。なんだ、まあ、復讐を果たすために病院に行くということですね。はい。まあでも病院というぐらいだからね、ゾンビの数すごいんじゃないかな。緊張しますね。ポチッとね。You reap what you sow. And what happened next would jeopardize my plan. なんだなんだなんだ。HQ HQ, this is Liev. I've reached the extraction point. Standing by for evac. Liev 21. We'll read you, Liev. Alpha Team is dispatched to your location. Hold position and get rid of any hostiles. There's no hostiles in the area. Over and out. Not so fast, Agent.You really think you can walk away from this? 因縁の対決。Sandman. Son of a bitch. How is this possible? Your guess is as good as mine. But aren't you the least bit curious of how your little stunt affected me? Oh, come on, Leaf. You still got one more round to show me something before you throw in the towel. Nah, I'm throwing it in.See, I've got a flight to catch. And to be honest, I don't give a fuck about boxing. あらら。You throw your hands pretty fast, Major. I'll give you that. But tell me this. Can you throw your hands faster than a bullet? No, no, no. How the mighty have fallen. Without the safety of your helo,You're knee deep in shit and your neck high in deeper shit. On a crash course to soiling those pretty hands of yours. Tell me this, does it ever cross your mind what you did to me at Groom Lake? No? Well, this time, you're stuck on my battlefield, bitch. And you'll be the one bleeding out, not me. Oh, I've been looking forward to this for so fucking long. Cause when it's all said and done,You'll be remembered as a traitor. Who is this squawk too much? You know, life is really just like boxing. なんだ? Psych your opponent into thinking you'll do one thing. やば! You got only yourself to blame for this, Lee. After all, you're the one that made me this way. Oh, come on, Lee. Stop shaking. あれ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 、ちょっと。Knockout. You know, I could have let you die back in 94.
Yeah. Letting you die would have saved us both a headache. Board had gotten worse, and Sam Walker was officially the next mouth to stitch shut. Especially now that I had lost control of my pawn and the ability to recover our precious samples.